6分でわかる姉川の戦い。2、1570年6月24日、織田軍主力は小谷城の四条横山城を囲み、信長本隊は横山城から少し北の龍川名に陣を構えました。信長は本隊を薄くすることで隙を作り、長政をおびき出そうとしました。長政にとって、横山城は京に向かう街道の分岐にある重要な城です。ここを織田軍に取られると、長政は地理的に不利になります。救援に向かいたい長政ですが軍勢が足りないため、長政は朝倉の援軍を待つことにしました。25日、小谷城に朝倉景武の援軍8000がやってきました。こうして浅井朝倉軍は総勢1万3000になりました。26日、龍川名に徳川家康の軍勢5000がやってきました。こうして織田徳川軍は総勢3万5000になりました。